な、そう考えると。でっかい車もいいなと思ってる。行きます。モンベルの CM 来ちゃうよこれ。ワクワク感が上がってくる。最高じゃん。です。お疲れ様です。ああ、沸いてる。あ、うまっ。カップラーメン作っちゃうじゃん、でけえやつ。その代償がすごい。これが2019年最後のキャンプ飯。焼きそば。あ、うまいけどマヨネーズっす。前に決まってんじゃん。マヨネーズ入れすぎっす、やっぱり。マヨネーズマックスだ。それおかずなんじゃないかもしれない。米炊かなきゃ。うまい。でもめっちゃ降ってんな。超降ってる。お天気は本当だ。超うまそう。神秘的です。量一回の量。普通のペヤングだったらもう一人前なくなってる。鼻の上の気になる。息本当に間違いない。うまい。ああ、うまい。片付きました。最高。なんでどうやんだっけ、最高。最高で。あいつなんつうんだっけ、亀田の。しましたっけ。なんだっけそれ。それなんだ。これ何でしたっけ。オッケー。
嫌い。ケイチはちょっと寝よう。起きろ。もうちょっと待って。起きろ。起きろ。朝だよ。朝だよ。朝だよ。起きろ。これは本当に怒られちゃうからこれはなしね。本当に使っちゃダメだから。動画撮らない。BGM 流してください。砂糖めっちゃ消費するけど。まだ。生つくしよう。絶対甘いでしょ。ボロボロになっちゃったよ。ちょっと油入れよう。